ぶち破れ未来の自分へレッツゴーということで始めていきたいと思います。まず軽く自己紹介から始めていきたいと思います。名前は田口春樹と言います。森の宮医療大学臨床工学科新3回生です。部活動としてライフサポート部をやっていて、あと趣味としてサッカーとかキャンプとかやっています。他の活動としてはボランティア活動をやっていたり、朝活の主催者をやっていたり、ここの臨床工学者100人会議の運営をさせてもらっていたりしています。